よーし到着した。さあエンジン切るぞ。あれエンジン切ったのにつきっぱなしだけど、このまま出ていいんだっけ？あれこのままだとバッテリー上がっちゃうよな。そんな時はこうしたらいいじゃない。ミニのエンジンストップはこちらのスタートボタンを1回押します。そうするとこのような状態になります。まだ ACC アクセサリー状態になってます。もう1回押して切ることもできます。そしてもう一つはエンジンかかってる状態でこちらのボタンを押します。そしてこのまま降りましょう。ドアを開けます。そうすると勝手にこのように切れます。また見返せるようにこの動画を保存してください。困った時はアベモータースのインスタグラムをチェック。